まるで本物の海みたい。え？本物の海水浴場はゴミとか落ちてるから。むしろ本物の海よりも綺麗？そうかもね。キリト君は現実世界でもよく海に行くの？そうなんだ。家でパソコン触ってばっかりだと思ってたけど、意外だったよ。よいしょっと。ああ、日陰に寝そべるとなんだか気持ちいいね。風が吹いてる。そっか、潮風が気持ちいいからなんだね。あ、すぐに止んじゃった。風が止むとやっぱり暑いね。暑い海で休んでる時は、やっぱり冷たい飲み物かな。キリト君も飲む？ちょうど二つ、トロピカルジュースを買っておいたんだよね。ストレージから出すから待っててね。キンキンに冷やしてあるんだ。あれ？おかしいな。ジュースは二つ買っておいたのに。あ、一つログハウスに置きっぱなしだったかも。やっちゃったよ。ストローは二つあるんだけどね。え、じゃあ一緒に飲もうって？恥ずかしいな。でも、うん、いいよ。私たち恋人同士だもんね。こんなに顔が近いとドキドキしちゃうよね。飲むことに集中できないよ。でも嫌じゃないよ。キリト君を近くで感じられるからね。現実の夏の海だと、もっとじりじりと暑いはずだよね。二人で来られて。幸せ。砂が太陽に照らされてキラキラしてる。綺麗な石がたくさんあるね。後から拾ってみようかな。でも楽しかったね。なんか夏を満喫したって感じだよ。今日は誘ってくれてありがとう。夏の海でデートしてみたかったんだ。現実だと時間合わせたり移動したり、そう簡単にできないもんね。でもこういうシチュエーションでラストはやっぱり。
こうしたかったんだ。もっと近くまで行ってみようよ。日差しが海面に照り返って眩しい。なんか夢みたいな景色だね。ほらほら、キリト君も海をちゃんと見て。え？私の水着姿の方が綺麗だって？そんな恥ずかしいよ。もう、でも、嬉しいかな。そんなに似合ってる？ありがとう。頑張って選んだから嬉しいよ。どう？砂風呂だよ。動けないでしょう。え？動けない？暑くなってきた？どうしよっかな。せっかく埋めたのにもう崩しちゃうなんてもったいないでしょ。じゃあもう少し我慢してみて。汗をかいてデトックスだよ。えい！ちょっとはしゃぎすぎかな、私。こんな風にはしゃいでも許してくれるのってキリト君だけだから。どうしたの？なんかさっきからずっと見つめられてるような。体が動かないからアスナを見るしかやることがない？そっか。なな？下からアスナの体を見るのは格別？キリト君、そういうつもりだったの？もう、そんなムッツリさんはこうしてやる！えい！どう？苦しいでしょう。反省しなさい。うん。もしかしてちょっとつらい？もうどこ見てるの？キリト君、汗かいてる。変なところは映さないでね。
ト君、汗かいてる。あー疲れた。でも楽しかったね。なんか夏を満喫したって感じだよ。今日は誘ってくれてありがとう。夏の海でデートしてみたかったんだ。現実だと時間合わせたり移動したりそう簡単にできないもんね。でもこういうシチュエーションでラストはやっぱり